どうも、ヤマコフです。本日は上野アメ横に来ております。上野に来るのかなり久しぶりなんで、アメ横に限らずいろいろ見ていけたらなと思いますんで、美味しいもの食べたりいろいろ楽しんでいきたいと思います。この通りはあれですよね、昔は結構老舗が多かった感じですけど、あとで来よう。昔はね、ケバブとかなかったんですけど、結構今はあれですよね、こうアジア圏の人が多いっていうイメージがありますよね。アメ横、国際情緒豊かな感じになってますよね。有名店来ました、中田商店さんです。ここね、ミリタリー系のアイテムかなり取り揃えてるんで、まあ古着着ないよとか軍物着ないよって人もね、今ファティックジャケットとか結構流行ってると思うんで、そこら辺をね今のファッションに取り入れたらいいと思うんで、ちょっと見ていきたいと思います。いや、いいっすね、ほんと種類豊富で半端ないっすね。はい、いろいろ見てきたんですけど、やっぱりねファティークジャケットとかたくさん売っててめちゃくちゃ安いんでね、いいですよね。なかなかこういったね老舗のねミリタリー専門店ってやっぱアメ横感があっていいですよね。ちょっと今回は何もちょっと買わなかったんですけど、また冬にかけてはちょっとこうゴアテックスのパーカーですとか、ちょっとデジカモのフーデットのものとか買っていきたいと思います。ニキの菓子さんですね。ニキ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 の菓子ですよね。おいや、めちゃくちゃ情緒あっていいですね。なんかこのカオスな感じも上野って感じしますよね。いや、いいっすね。はい、本日は、お昼はこちら仙台牛タン焼肉の一心タンつけさんで食べていきたいと思います。仙台牛の、盛り合わせですね。じゃあ焼いていきたいと思います。めっちゃうまそうだね。お疲れ様でした。カピバラ水豚って書くんですね。はい、こちらに、来ました。上野の森美術館ですね。こういったちょっと美術館とか本当全く来ないんですけど、ちょっと今日はすごいものをやってるので、もう何ヶ月も前からちょっと楽しみにしてたのでちょっと来ました。そちらはキングダム店に来ました。メインイベントと言っても過言ではないんですが、まあ、2年前ぐらいからハマってまして、今回キングダム展やるっていうことで、もう2ヶ月前ぐらいからすごい楽しみにしてたので、今日来れて嬉しいです。それではじっくり見ていきたいと思います。木曜限定の山のタミナイトでこちらだけ撮影可能だったので撮影しました。はい、鑑賞してきました。良かったですね。まあ、世界観そのままにその演出が大きく表現されていたのですごい感激しました。2500円の価値はあると思います。皆さんもぜひ、グッズも販売されているのでグッズも確認していきたいと思います。はい、お土産買ってきました。袋も10円で売ってました。 T シャツ買ってきました。白と黒全部Lサイズです、ね、これもね3500円に消費税でした。まあ、これスタッフの人みんな来てて結構イケてたんで、ね、まあちょっと軽く着たい時とかに着ていこうかなと思ったんで買いました。この表紙になってるやつって今回の書き下ろしなんで、めっちゃ思い出ですね。はい、ミタスニーカーズさんですね。まあ言わずと知れた有名店ですけど、やっぱ上野の中でもちょっとひときわ異彩を放ってますね。さすがです。金さんご来店してます。はい、ちょっと歩き疲れたので休憩がてらこちらに来ました。コーヒーショップギャランさんですね。純喫茶のお店で、まあ、上野で純喫茶って言ったらここかなって思うんですけど、有名店なんでちょっと行っていきたいと思います。めちゃくちゃこの看板エモいっすね。
店のフードってめっちゃうまそうっすよね。特にピザトーストってうまそうじゃないですか。はい、来ました。バナナパフェ頼みました。めちゃくちゃうまそうっす。あんみつも頼んでます。クリームあんみつですね。めちゃくちゃクラシックでうまそうっすね。これも食べていきたいと思います。じゃあいただきます。うわー、この缶詰みかんいいっすよね。缶詰みかん、うん、あ、うめー。ちょっとこれつけちゃいます。これうまそうっすね。うん、いやめちゃくちゃうまいっすね。バナナもでかいっすね。落っこしましたけど、綺麗に食しました。なんか店内もめちゃくちゃあれですね。すごいもう昭和って感じでいいですけどね。昭和か平成のショップ、なんかすごいタイムスリップした気になります。今こういうパフェってないじゃないですか。いいっすよね。ノスタルジーですよ。バナナすごいでかいです。多分1本全部使って2本ぐらい使ってますかね。3つも食べたいと思います。もうあんこいっぱい入ってますよ。僕はこれに自分のパフェのやつをつけてます。うん、うまいっすね。なんか幼少期なんかデパートの上とかで食べるパフェってすげえうまかったんですけど、なんかすごい贅沢だなと思ったんですけど、やっぱ大人になるとね、これぐらいのね贅沢だったらできるんでいいもんですよ。あと BGM がいいっすね。僕今の曲全く分かんないんですけど、今流れてる曲全部知ってます。下にみかん入ってます。バニラとフロマージュして最高です。はい、完食しました。マジうまかったっすね。なんかすごい懐かしい気持ちになったのと、こう心があったかくなりました。なんかこう自分の幼少期を思い出させてくれる感じがあって、そういうタイムスリップ的な感じはね、ちょうど僕たち20代の人とかもいいんじゃないかなと思うので、ありがとうございました。またぜひ来たいと思います。手書きの領収書ってとこもいいですよね。ごちそうさまでした。はい、一日お疲れ様でした。家の散策、上野巡りしてきましたけどね。今日は上野で美味しい焼肉食べて、キングダム店に行って、純喫茶で、美味しいパフェ食べてと、大満足な、一日だったと思います。今日散策してて美味しそうなお店もたくさん見つけたのでね、また次回ね来た際は食べていきたいと思いますので、よろしくお願いします。本日の動画を見て、山コフが食べてるの見たいようですとか、もっといろんなとこ行ってるの見たいなと思いましたら、チャンネル登録とグッドボタンをお願いします。ありがとうございました。終わり。